オイルを手に取ります。ももから足首までオイルを垂らします。たら両手で足首から太ももを往復します。くるぶし周り、足の甲、足の裏、この順番でオイル塗布します。はい、腰の位置に立って外手を奥に、内手を手前に置いて、ももから足首、足の裏は両手を重ねて圧をかけながら流します。もも、足首、足の裏、これを3ライン、外側、中心、内側の3ラインを流します。中心流してます。次、内側、2回目の内側、かかとのこの部分から両手母子で一押しずつ交互に押圧していきます。もう一回。そしたら内手で足の裏の外側を円を描きながら流していきます。もう一度流します。2回やったら次は外手で内側、足の裏の内側を同じように円をかけながらほぐします。ただ内手でここの肉球部分を母子でほぐします。2回やります。内手で足の親指と人差し指の骨と骨の間に自分の人差し指を骨と骨の間にセットしたらそれを母子で挟みながら向こう側に流します。
立ち位置を足の正面に持ち上げて、外手で手首を持ち上げたら、内手の人差し指と中指の第二関節をこういうふうに曲げてもらって、この2本で指を挟んで上に持ち上げます。引きます。1本ずつ。両手の四肢で足首あたりを持って、母指でかかとの際をほぐします。かかとをほぐしたらくるぶし周りもほぐします。くるぶしをほぐしたら、両手母指を膝の裏のくぼみに向かって両手母指をくぼみまで流します。流したら両手で包みながら足首に戻ります。もう一回やります。両手母指で足裏の2つのくぼみに向かって流します。両手で包むようにして足首に戻ります。次は両手のひらを使って交互に円を描きながら足首から太ももまで太ももまでいったら両手で掴むようにして包むようにして足首に戻ります。もう一度やります。足首から両手のひらを使って円を描くようにしてもも裏までいったら両手のひらで足全体を包みながら足首に戻ります。そしたら母指で押圧しながらこのひらめきの終わりからもも裏まで一直線に流します。そしたらまた両手で足全体を包みながら足首まで戻ります。もう一度やります。ひらめきの終わりから重ね干しで一直線にもも裏まで両手で包んで足首まで戻ってきます。スタートです。次ニーディングをやります。腰あたりに立ち位置を変えて両手のひらを使ってももの外側膝裏までいったらももの中心を通って戻って次、内側を通って足首まで足首から中央を通って膝裏まで最後外側足首までと立ち位置変えたらニーディングをします。ももの付け根から膝裏まで外側を膝裏までいったらももの中心次内側ももの内側ふくらはぎの
の内側、足首までいったらふくらはぎの中心、膝裏までいったらふくらはぎの外側を足首まで。また立ち位置を足の正面に変えて、外手を前に内手を手前に置いて、足首からもも両手で包んで足首までを往復します。もう一回やります。3回やりました。そしたら親指と、人差し指の間を使って両手の間を使って足首からももまで往復せずに足首からももまでを流します。4、5回流し
どうぞ。次、背面の背中を始めます。オイル塗布から始めます。オイルを手に取って腰から、首の方までオイルを垂らして両手のひらで首から腰、脇、腕、肩、首、腰、脇、腕、肩、首でオイルを背中につけていきます。右手で右肩から1234567ライン。次反対の手から1234ラインで中心に戻ってきたら指先から首の付け根に入れ込んで指先から背中に持ってきます。でその持ってきた手をハの字にして肩甲骨を意識しながら肩甲骨周りにもオイル塗布をします。肩甲骨周りもオイル塗布したら指先から首の付け根に持ってきたらまた往復で指先を前に背中側に持ってきたら肩を掴んで肩から腕の付け根までオイル塗布。ここまでがオイル塗布です。立ち位置を、右サイドに変えます。そしたら、内手のひらを脊椎と平行に置いて腰から、首手前までを往復します。この時背骨を意識しながら、手のひらを往復させます。7、8回往復させたら次外手を腰あたりに置いて腰から肩甲骨を往復します。腰から肩甲骨を数回往復させたら次肩甲骨周りだのみを往復します。そしたら立ち位置を反対側に変えます。立ち位置を変えました。先ほどと同じように反対側も外手を腰に置いて腰から肩甲骨を往復します。
数回往復させたら、次肩甲骨周りのみの往復させます。はい、一応図上に変えました。手のひらを、両手のひらを、背中の真ん中あたりに置きます。置いて、指先から腰まで来たら、手首から降りて、手首から背中に戻ってきます。指先から腰に進んで、手首から降りて、手首から背中に戻ります。これを繰り返します。3、4回やります。腕を上に乗せてくの字にさせます。くの字にさせて、肩甲骨を、分かるように浮き上がらせます。で浮き上がらせたら、肩の方の肩甲骨の際から両手越しで押し流すように脇腹の方まで肩甲骨の際を流します。脇腹の方まで流したら、両手の、四肢を使って脇の方の肩甲骨を引っ掛けるように、四肢を引っ掛けるように上に軽く持ち上げる感じで引きました。でもう一度やります。肩の肩甲骨の際から両手押しで交互に押し流します。肩甲骨の際を押し流していきます。脇腹の方まで来たら、脇の方の肩甲骨の際を四肢で引っ掛けるように、肩甲骨の際をほぐしたら、両手のひらを交互に使って肩から腕を流します。そしたら手のひらも指先までしっかり流します。肩から手のひらも指先までしっかり流します。終わりましたら腕を戻してあげます。
際の筋肉を両手母指を使ってほぐします。ある程度ほぐしたら背中側から脇腹に向かって流します。それを少しずつ進んでいきます。腰で背骨の脇際の筋肉をほぐして両手で脇腹に流します。これを2回繰り返します。背骨の際の筋肉をほぐしたら流します。手と手を平行に先を置いて腰までまっすぐからオイル塗布と同じように脇腹、腕、肩、首でこれを2回やります。最後オイル塗布と同じように腰まで脇腹、腕、肩、首もう1回やります。で背中の施術終わりです。